今日は JR 大阪駅に来ております。これから東京まで移動していきたいと思ってるんですが、最速だと新大阪から新幹線に乗り換えて約2時間半あっという間に東京までは移動することができます。ただこれ普通に移動するだけでは面白くありません。飛行機とか新幹線がまだなかった時代、人々はどうやって移動していたのでしょうか。今回は大阪東京100年前の旅ということで、約100年前の人々が通ったルートをできるだけたどりながらタイムスリップの旅をしたいと思います。今日もよろしくお願いします。出発前にある場所にやってきました。大阪駅は150年前からあるんですが、もう昔の面影はほぼありません。かなり新しくなってますからね。そんな中でもこちら唯一と言っていいんじゃないかな、当時から残っている旅立ちの鐘、今でも毎時0分になるとスピーカーからこの鐘の音が鳴ることになっています。残念ながらも列車を逃しそうになっちゃったんで鐘の音を聞くことはできなかったんですが、やってきました大阪駅の11番線ホームです。名だたる特急列車、また寝台特急が発着するホームです。まずは大阪駅から JR 東海道線に乗っていきます。ちょうど入線してきたのが特急飛騨号高山行き、これが大阪東京100年前の旅最初の走車でございます。100年前遠くに行くときはやっぱり鉄道が主流でした。海外とかになると船で行ってたんですが、旅客機はもうないですからね。飛行機という選択肢がない、また新幹線というのも当然ありません。あとは高速道路とかもまだないので、バスとかでね行くという選択肢もない。ただそんな中東海道線はこれ1800年代にも開業しておりまして、100年前の人々もバリバリメインルートとしてこの路線を使ってました。さすがにこんなね冷暖房完備の車両とかはなかったんですが、そうは言っても今とはね全然違う、同じ東海道線といえど全く違うルートをたくさん通っていて、いくつもの難所を越えていかないといけません。今回はかなり過酷な旅になるんじゃないかなと思うんですが、ゆっくりとこの最新鋭の車両飛騨号が大阪駅を後にします。時刻は朝の7時57分。どうですかね、このディーゼルエンジンで電力を作ってそれで走っているという代物になってまして、僕ほぼ初めてに近かったんですけど、びっくりするぐらい静かでしたね。図書館かと思った。そして改めてここから先のルートをご説明したいと思います。大阪から東京まで現在この東海道新幹線、そして東海道本線がこのように走っています。そんな中で約100年前1920年代初頭のルートっていうのはですね、大きく分けて3カ所、今とは違うところを通っていました。こんな感じ。この3カ所全てに共通しているのは難所であるというところです。3つのうち2つは山越えの区間、あとの1つはこれね海岸沿いギリギリのところを通っているっていうのが分かると思うんですけれども、土砂崩れがねたくさん起きるようなそういうところになってました。それぞれやっぱり列車の本数が増えてきて、たくさんの列車をかつスピードアップさせて安全にかつ迅速に列車が通れるようにということで線路が架け替えられた区間ということになっています。今回はここもできるだけね全部通っていきますんで、果たして東京まで何時間かかるのか。あ、ちなみにこれ1920年代初頭も特急列車というのはすでにありまして、大阪東京間はだいたい11時間ぐらいで結んでいました。これもねちょっと参考にしていただければと思います。列車は東海道線をまずは東に進みます。さあ列車は淀川を渡ります。まず大きな川を渡って大阪からどんどん離れていきます。大阪のビル群が遠のいて、そして進行右側にレンガ造りの重厚感のある建物が見えてきます。これね今では水道記念館になってるんですけど、建物自体は1914年に開業してまして、もともと排水ポンプ場として作られた施設になってます。まあ、正直もう建物とかねほとんど建て替わっちゃってるんですけども、100年前のお客さんも確かにね同じあのポンプ場は見ながら東京を目指したことだろうと思います。列車は新大阪に到着。ちょうどこの駅は立体交差になってまして、上の方に東海道山陽新幹線の乗り場があります。まあ、こっちは100年前の旅ですからね、何新幹線何それ美味しいのという感じで、今日はお世話になることはないんですが、この東海道線のさらに強化版といったところ、東京まで基本的に並走しながら走っていきます。どうやって倒れるの？この大阪から京都までの間は基本的に同じようなルートを通っていました。ただこれ線路4本の複々線の区間になってるんですが、当時100年前はこれね複線、線路はまだ2本だったんですね。線路がどんどん増えてきているのがわかると思います。いやこの飛ばしっぷり、
もう朝一番から本当に気持ちがいいですね。東海道線の特に花形外側線を走っています。この区間は最高時速は130キロということなんですが、特急列車、そして貨物列車、あとは新快速等の、ね、ぶっ飛ばす列車しか走らない、いわば追い越し車線を走ってます。そしてこれモニターには何やら珍しい表示が出てまして、まさに今エンジンで、ね、発電してモーターを回してますよ、電力作ってますよという表示だったんですが、もうちょっとしたらね、今度は表記が変わりました。バッテリーアシスト中ということで、バッテリーに蓄えた電力ももってしてモーターを回すと、まあ、これによって、まあ、つまり環境に優しくてかつ騒音も抑える、そういう走り方ができているわけです。100年前の当時はまだ東海道線は全て電化がされてませんでした。なので当時大阪東京間を走った特急列車は蒸気機関車をもってして走っていたので、もう全然走る仕組みっていうのが異なっています。列車は高槻を通過して進行方向右側、手前に見ているのが阪急京都線です。そして奥側に東海道新幹線が見えます。今では三つどもえの激戦区になっているこの区間ですけど、100年前はね、この阪急京都線まだ敷かれてなかったんですね。もうちょっと後になります。列車はここからちょっとスピードを落としながら大きなカーブに差し掛かります。有名な鉄道のね、写真スポットでもあるサントリーカーブと呼ばれるところ、大阪府と京都府の府境があります。ちょうどね、ホーム上にこれ一瞬ですよ、見えた、大阪府京都府と書いてあるのが分かると思います。府境がホーム上にある、なかなか珍しい駅です。あの反復横跳びとかね、僕ちっちゃい時よくしてたんですけど、この山崎を過ぎると今度はね、阪急電車が左側にね見えるようになります。まさにここ JR と阪急京都線がもう横並びでデッドヒートする区間として有名でして、これ1930年に超特急と呼ばれるツバメ号、超特急ツバメがねこの線路を走ってたんですが、そんな時にですね、この隣を走る阪急も負けてなくて、当時新京阪という名前だったんですが、当時の最新鋭の車両がね、こうツバメを追い抜いたみたいな、そういうね宣伝もしていたりしました。ちょうどこの阪急伝統のマルン色をまとった列車とすれ違いまして、だからここは約90年前から続く由緒正しきデッドヒートの区間なんですね。走行しているうちに次の駅京都が近づいてきます。京都はね、この地図を見てもらっても分かる通り盆地です。山に囲まれてるんですね。盆地なのでやっぱり湿気が溜まりやすくて、僕もね前祇園祭り行ったんですけども、サウナかと思いましたね。人も多くて、まあ、楽しかったんですが、この通り今ね向こう町の車両基地を望みながら、奥の方に山の峰がね見えるのがお分かりいただけると思います。まさにこの地形こそがこの東海道線を阻んでまして、この京都の先、山をねいくつも越えていかないといけません。大阪を出発してもういきなりね難所がね近づいてきています。さあ列車は減速をして京都駅に入っていきます。ちょうど進行左側、京都鉄道博物館が見えます。たくさんのね貴重な列車とかが展示されてるんですけど、今回ねこの大阪から東京行くにあたって、まさに並走する東海道新幹線ではすごいキャンペーンやってます。枠鉄スタンプラリーって言って、東海道新幹線がね60周年っていうのを記念したオンラインのスタンプラリーになってます。まさにこの京都鉄博も会場になってるんですけど、何がすごいって景品が豪華すぎるんですよね。今話題のドクターイエローに乗車できたりとか、あとは超電導リニアの乗車体験、さらには将来開業予定のリニアのねターミナル駅、工事中のね駅に入れたり、さまざまスタンプ本当ね1個集めるだけでこう壁紙とかもらえたりするんで、夏にね新幹線乗ってどっか行くよという方いらっしゃったら、これはね絶対に楽しいと思いますんで、よかったらリンクの方からね、概要欄にリンクがありますんでチェックしていただければと思います。列車は長いホーム、日本一長いこの京都駅のホームに入っていきます。さあそして道半ばこの京都駅でこの飛騨号を降りました。このままね飛騨号乗ってたら東海道線乗って岐阜方面まで行くことはできるんですが、違うんですね、100年前のルートからそれてしまいます。このまま東海道線がまさに進んでいく区間、京都からこの山科大津、滋賀県に入るまでの区間っていうのがですね、100年前と大きくルートが変わってるところになってます。じゃあ昔はねどこ通っていたのか、今から進んでいくのがなんと東海道線から外れて JR 奈良線です。観光客もたくさん使う稲荷、宇治、そして奈良方面の線路、なんでと、全く東京感ないですよね。全くどこ見ても東京方面とは書いてないんですが、まさにこれ1921年までは大阪東京のメインルート、現在の JR 奈良線の区間を東海道本線が走っていました。ちょうどね今右側に2つの車両があります。これが JR 奈良線の列車です。この先線路の奥の方を見ていただくと分かるんですが、山々がそびえているのがお分かりいただけると思います。こちら東山連峰の山になっていて、
京都はね、さっきも言った通り盆地ですから早速山にぶつかります。今でこそこれ現行の東海道本線は東山トンネルとそれから新大阪山トンネルというトンネルを持って直線的に滋賀県までぶち抜いていくんですが、当時はそれができませんでした、まあ、これは技術力とか資材の関係でですね、トンネルをバンバン掘るということが難しかったからで、だからこそこの2つの山を越えるにあたってできるだけトンネルをね掘らずに進んでいこうという考えになりました。奈良線というのがちょうどこの稲荷までですね、今の稲荷まで南の方に進んで、そこからぐるっと迂回することで東山をなんとかトンネルなしで越えて、そしてその先はちょっと今の現行の東海道線を迂回するようになんとか勾配を緩和しながら坂を登っていって、大阪山トンネルという約600メートルのトンネル、この一つのトンネルだけで2つの山を越えていくと、まあ、そういった荒技をしていたわけですね。だから当時の山科駅っていうのは別の場所にあったということで、まあ、これからね旧山科駅跡とかももちろん通りながらね100年前のルートですからしっかり辿っていきたいと思います。ちょうどこれ嫌がらせのようにですね、東海道新幹線が東京方面に向けて、もう新幹線がもちろん迂回なんかするわけないですよね。そのまま直線的に進んでいっているのがお分かりいただけると思います。山の方に向かって新幹線も同じく東山トンネルに、ね、入っていくことになります。技術の進歩っていうのを、ね、感じるものですけど、奈良線はここから進行右側にカーブしていくことになります。ちなみに左奥に見えているのが JR 東海道線の東山トンネルになってます。複々線なんですけど一個ずつねトンネルが掘られてます。1953メートルのトンネル、これがね1921年に開通して京都から大津までルートごと切り替えられたということになっています。ただこの山にね直接挑むということはまだ昔はできなかったので、その山を避けるようにね、本当に避けるように右側に大きくカーブしていってるのが分かると思います。結構急なカーブなのでこの奈良線もねゆっくりとスピード落とします。100年前下関から東京までを走った特急がね確かにこの線路を走ってたと思うとちょっとロマンを感じるんですが、昔はねこんなに立派な橋梁ではありませんでした。今から川を渡っていくんですが、これが鴨川橋梁になってます。2000年の初めぐらいまでは石で作られた、本当にね開業当初明治12年からずっと使われていた単線のね橋脚が使われてたみたいですけど、現在では複線電化されてこの通り立派な橋梁に差し替わってます。今でこそこれ奈良線って結構のもう大部分で複線化が実現されてるんですが、東海道線として走っていた時はね複線だったんですけど、奈良線になってからは線路が一本剥がされて単線でずっと走ってたりもしたんですが、まだね奈良線の通勤需要観光需要っていうのもどんどん増えてきて、この辺りも伏線にもう一回戻されていると。だからある意味では往年のね本当に100年前のこの東海道線の姿に限りなく近い形になっています。列車は東福寺駅を出発、東福寺はね当時東海道線時ではなかったですね、奈良線に変わってから新しくできた駅になっています。進行方向右側に京阪線が伸びています。京都を出てかなり南に進んで山を迂回するように2つ目の駅稲荷が見えてきました。この駅は観光客のね利用っていうのがめちゃめちゃ多い駅になってまして、ちょっと柱も違う感じしません？赤い感じになっていて、稲荷大社がもう駅のすぐ前にあります。このままレールを進んでいくと奈良方面までね本当に線路1本でつながっていてめちゃめちゃ便利なんですが、僕の今日の行き先は東京です。かつての東海道本線はこの先ちょっと行ったところでまた分岐して別のルートをたどってたので、奈良線の力を借りられるのはここまでということになります。意味わかんないですよね。稲荷大社に何の用事もありません。見てもらってもこの東海道線さっきのところと比べてちょっとこうコンパクトな感じがするっていうのがわかると思います。東海道線だったというね面影っていうのはほぼないんですが、唯一ちょっとなんか悪いことしてる気分になるんですが、この柵を挟んでですねひっそりと案内板があります。旧東海道本線ということで、確かに大阪東京のメインルートここだったんだよということでこの通り記してありました。あとはこのね当時を感じさせる構造物があって、本当に唯一の遺構じゃないかと思うんですが、わかりますかね、これランプ小屋と言いまして、今ね電車乗っててこういう建物見るってなかなかないと思うんですけど、昔は当たり前にあったんですね。というのも、まあ、今は電車ですから本当に電気供給してパンタグラフから電気取って車内灯を光らせることができると思うんですが、昔は違いました。電車じゃなかったですからね。だからそうした時に夜間にね車内灯はどうしてたかというとランプを使ってたんです。そんなランプの入れ替えとかをする小屋というのがね作られてまして、今でもね現存してます。日本全国探してもなかなかないんでね、これがある駅っていうのは相当昔からある駅ということです。伏見稲荷大社、今日ももう外国人観光客はじめたくさんお客さん来られてましたが、今日は残念ですが外観だけということで、目的地が目的地ですからね、東京の都の字もまだ出てきてません。地図でいうとこの山科大津と直線的につながっているところなんですが、稲荷からぐるっと回って大津の方まで線路が伸びていたということになります。
ここから急戦のルートをできるだけ通っていきます。まあ、そうは言っても全く同じルートってあんまり通れないんです。というのも急戦区間の大部分はね、今の名神高速道路になってます。だから線路のこの跡地っていうのは綺麗に道路になってるんで、うまいことこう転用されたんですよね。今通ってるのが稲荷山トンネルというトンネル、これもあの東山を貫いていくトンネルなんですが、かなり新しいです。 GPS はね、地震がなくなればなくなるほどこの円がでっかくなっていくんですけど、とんでもない大きさになってます。さあ、この稲荷山トンネルを抜けて反対側の方に出てきました。こっからね、今ちょうど合流してきたのが名神高速道路です。いや、すごいよな。100年前まで確かに東海道急線が通っていたところ、跡形はほぼないんですが、日本最古の高速道路に転用されたと思うとね、今でも重要な路線であることに変わりはありません。画面で言うと左側が京都方面、ここからずーっとつながってきて、右側が滋賀県方面になってます。名神紀行の地って書いてあるんですが、そんな脇のところにすごいかつての山科駅跡がありました。こんなとこに駅あったんや。いや、もうね、今完全に高速道路、それも日本最古の高速道路です。名神高速、急ピッチで作られたんですよね。日本の高度経済成長をまさに支える物流のもう要ですから、まあ、そんな中で名神高速かなり急ピッチで作られたんですけど、それがね、実現可能だったのも昔ここが東海道線の線路だったからなんですよね。線路の後はもうほとんどはだから今は奈良線の一部に使われたり、ほとんどの区間がこの名神高速に転用されてます。だからすごいね、建てやすかった、やりやすかったんですよね。まあ、線路と道路って全然違うんですけど、ただこう細長い敷地があったっていうのは変わりないんで、その上からですね、もう道路にしちゃったということで、もう跡形はないんですけど、今はまさに名神高速物流の要としてね、これ役割は変わってません。いや、初めて来たけどね、これちょっと駅の跡形もないですよ。もう本当にこのモニュメントが立ってるだけという感じですけど、確かに僕はね、こう京都から来て稲荷、こっから東山連峰はこう南の方に膨らむことで迂回してました。ほら、こっからのもう急線区間の大部分は名神高速になってるっていうのが分かると思います。名神高速がこの青いラインですね、まあ、僕がテスト勉強の時使ってたマーカーペンと一緒の色してる。僕は今ここにいます。山科はだからかなり北の方なんで、だいぶね、普通のこう東海道線とは違うっていうのが分かると思います。今はもうね、そんな忖度する必要ないですからね、勾配も関係ないトンネルでぶち抜いて直線的にいかに快適かっていうのが分かると思います。だから昔はなんとかトンネル避けて、できるだけゆっくりこうね、山を避けて、できるだけトンネルを作らないようにしたんですよね。ただそれでもトンネルをね、作らざるを得ない区間がありました。それがまさにここから先、大津に至るには今度ね、比叡大王山脈が阻んでます。さらにもう一つの山越えをしないといけませんでした。この先ね、唯一トンネルがあったのがここ大阪山トンネルというのがありました。今は新大阪山トンネルになってるんですけど、ちょっとそのトンネルの方にも行ってみようかな。なかなかでも山科駅跡にお願いしますとか、まあ、ないですよね、はい、すいませんいやいや、なんか昔の面白いな。思いますか。もう地図見ながらね、こうやって見名前ないからね。いやもう本当助かります、ありがとうございます。ここからは再びタクシーにお世話になりまして、国道1号線を走っていきます。目の前に見えてるのが大阪山です。もうすごい勾配がついてるのがね、わかると思うんですけど、ぎゅーっとこうやっぱり坂道を登って、その先セミマルトンネル、これを通っていきます。大津の文字が見えましたね。滋賀県方面、その先の方にさらに来てみました。これがまさに見下ろしているのが名神高速道路です。昔東海道線は確かにここを通っていて、そしてこの先ついに大阪山トンネルに入ることになっていました。こんなところにあったのか、これすごいわこれだ、大阪山トンネル書いてある。トンネルって可愛いな、ひらがなで書いてあるんだ。旧東海道線、これね、ここにあったんじゃないですよ、下です。高速を作るにあたってこの辺り盛り土、あの土をわーっと持ったんですね。だから要はね、かなり下のところもう埋まっちゃったんですよね、入り口が。高速作る関係で海外の力を使わずに日本人の技術者だけで作った初めてのトンネルです。約660メートルのトンネル、だいぶ急勾配登ってきたんですけど、このトンネルだけを残して、あとはね、トンネルをなんとか作ることのここをうねうねと登ってきたわけですね。あった、ここだ。これ見つけづらすぎるだろ大阪の関越えてもうね、峠、あのこっち下り勾配に入ってます。ずっと登ってたんですけど反対側に来たんでね、こんな感じ。うおー、何、蝶々かな、でっかいガーかな、何、なんだこれが。旧大阪山隧道の唯一残ってるところ、間違いなく残ってる。うわ、なんか感動するな。1921年まで、確かに本当に100年前ですよね、103年前までここを名だたる特急列車、普通列車等が通っていたということです。東海道線、いや、もう日本の大動脈とも言ってもいい、そういう路線ですからね。
穴が2つあるんですけど、これね伏線だったんですよね。で最初線路1本だったっぽいんですけど、後でこっちは多分ねできたんですよね、新しく。もうね封鎖されちゃってるんですが、今ではね京大の研究施設になってるみたいです。これね太平洋戦争中は軍需工場として作られたんです。まあ、B29 とかがこう空襲とかをねしてましたから、本土爆撃だ。そっからこう疎開っていうんですかね、主に航空機のね部品工場として使われたみたいです。そう、まあ、トンネルの中にまあ置いておけば直接的な被害を食らわなくて済みますからね。ちょうどこのトンネルから出てきてですよ、見てください奥の方、ついに琵琶湖見えたよ。こんなもう汗びっちょびちょよいやこの山二つ越えて見る琵琶湖の景色たるや、すごい謎の達成感あるんですけど、やばい、まだもうちょっと急いで行かないと東京行けないんでね、今日中に東京行きたいんで、さらに東に進んでいきたいと思います。タクシーで再び送っていただきまして、滋賀県の県庁所在地大津駅までやってきました。京都から大津まで異常に時間がかかってしまったんですが、まあ、そんだけね困難なところを走っているということです。ここからはまた東海道線に回帰していきます。ちょうど奥の方から今まさに新大阪山トンネルを抜けたばかりの新快速列車が到着。奥の方には壁のようにこの大阪山が佇んでいます。京都大津間でいうと、このルートがね1921年に短絡線が開業したことで、京都大津間の所要時間は特急列車が34分かかっていたところがね19分になりました。約2分の1に短縮されたというから驚きです。列車は大津駅を出発します。東に進んでいくんですが、このね大津駅って3代目なんですよ。あの3代目ってあのジェオソウルブラザーズではなくて、2回実は移転してるんですね。初代大津駅は今の琵琶湖浜大津駅にありました。そして2代目は今のゼゼ駅ですね。そして大津駅現在の位置に移り変わったということになってまして、新世代 YouTuber ぐらいの頻度で引っ越しをしていたことになるんですけど、というのもこれねこの辺りに鉄道ができた時、初代大津駅から長浜駅まで船が出てました。太古汽船という船で持って、だからこの辺り鉄道なかったんですよね。大津から先はこの米原とか通らずに船で長浜まで行って、そこから列車にまた乗り換えるということをしていました。だから大津がこの今の琵琶湖浜大津の位置にあったんですが、ただ東海道線がね東側にこの線路ができたことで、もうそこから船に乗る必要がないですからね、大津駅が移転されて、そして約100年前、1921年に今ねちょうど僕が通ってきましたけれども、旧ルートから今の新ルートに移り変わったタイミングで、新線のルート上に今のね3代目大津駅ができたという流れになっております。ということで列車はもう100年前のルートに完全に回帰しまして、次の駅がゼゼ駅です。なんとこれ滋賀県最古の駅はこのゼゼ駅なんです。2代目の大津駅ですね。ややこしいですけど、だからこれさっきも言った通り、船が出てた時代っていうのはここからスイッチバックをしてですね、今の琵琶湖浜大津までの線路が伸びてました。大津まで行ってそこから船乗り換えるということで、折り返すような線路が出てたんですが、これがまさに現在の京阪石山坂本線になってます。だから昔関節鉄道が敷いた線路っていうのを今は京阪が使ってるんですよね。いろんなところで名神高速もそうですが、線路跡の有効活用がされているっていうのがわかるはずです。さあ列車は石山駅を出ました。石山出たら皆さん進行方向左側に注目です。琵琶湖が見えます。この通り琵琶湖の東側から西側を望んでます。ちょうどね奥の方の山々がこちら比叡平山脈でございます。都政線はね割と湖の近いところを走るんですけど、琵琶湖線東側はねちょっとこう湖から離れたところを走っていくので、数少ないレイクビューが見られる、そういうスポットになってます。この辺りも複々線でですね、スピード緩めることなく進んでいきます。いやすごいよな、だってもうこの時点でとんでもない峠何個も越えてきてるわけですよね。そんな素振りも見せずに、ちょっと耳がツンとするぐらいで列車はスピードを落とすことなく走れてしまうわけです。そのまま列車は草津駅を出発です。草津までずっと線路4本、日本で一番長い複々線の区間がここで終わります。線路はついに2本になって、右側に分かれていくのが草津線の線路です。ここもね後になって高架線になって、すごいスムーズな分岐になりました。少しして車両基地も近くにある安駅に到着です。ここでですねこの奥のホーム、分かるかな、ちょっとね低めのホームになってるんですが、レンガが積まれてるのが確認できると思います。これすごくて、おそらく1891年の開業当初から残る貨物車用の荷物と積み下ろしを行うためのホームの跡地ですね。昔はこう客車の他に荷物車とか貨物車みたいなのを積んで、やっぱり高速道路とかがないですからね荷物運んでたんですが、安駅に関しては1972年に貨物の取り扱いっていうのが廃止されてます。すごい、こんだけ新しくなっている中でなかなか歴史を感じる。おそらく100年前のお客さんもね一緒のこのレンガのねホームを見たんじゃないかと思うんですが、
数少ない昔からある設備です。そしてこの先ですね、見てください。まさにここからは新幹線とのデッドヒート区間、まあ、と言っても新幹線に圧倒的な差をつけられるんですが、もうねこの旅では何回東海道新幹線に追い抜かれるか分かりません。この辺りになってくるとだいぶね建物の数っていうのが減っていくと思います。大阪京都間の景色とはまた一変して自然の景色というのがね多くなってきます。ここに来てもこの新快速のスピードは健在でして、120キロ以下に、ね、あんまならないんですよね。なんかスピードメーター壊れてるのかなっていつも思うんですが、これが標準の走りです。あっという間に列車は終点の米原に至ります。米原到着前はね進行方向右側に皆さん注目です。ここにはね鉄道総合技術研究所というのがありまして、まあ、空気抵抗とかね、まあ、そういったものを測る研究施設なんですが、歴代の新幹線の高速試験車両がね保存されてます。歴代のスター車両たちを拝みながらですね、列車は交通の要衝北陸線との分岐点でございます、米原に到着です。そしてこの米原が JR 西日本とここから先 JR 東海のちょうど狭間の駅になってます。東海の表示と西日本の表示どっちもあるんですよね。ここまでねだいぶ時間がちょっとかかってしまってるんですけどもね、あの新幹線乗ったら普通に東京着いてるような時間なんですが、お昼ご飯を食べたいということで、やっぱ今回100年前の旅ですからね、100年前から続くものが食べたいということで、これ米原に来たらもうね絶対立ち寄るべきなのがこちら駅弁の井筒屋さんです。100年以上前から続く老舗の駅弁屋さん、昭和20年代ぐらいからは立ち食いのそばとかうどんも食べられるようになってたみたいですけど、今はねホーム上の立ち食いうどん屋さんっていうのもなくなっちゃって、徒歩1分のところでうどんとか食べられたりします。せっかくなんでそこまで行って一番古い駅弁くださいというふうに言いました。元祖ます寿司というのが1937年からね売られてたみたいですけど、これがまさに当時とねほぼ同じ形で、すごくないですか。一般的なます寿司って言ったらこうオレンジっぽい色をしてて切り身だけ乗ってるみたいなイメージだと思うんですけど、井筒屋さんのねます寿司は違います。面構えます寿司と言いまして、そのまま頭から尻尾まで食べられるんですよね。これが思った以上にプリプリでめちゃめちゃ美味しい、口の中で跳ね回っております。昔は弁当の立ち売りとかもしてたみたいですけど、今駅構内でねあの井筒屋さんのショップっていうんですかね、駅弁の売店が出てますんで、そこで買うのがスムーズでいいんじゃないかと思います。もうねこうやって美味しいます寿司に舌包みを売ってたら、あっという間次の列車がやってきましたよ。米原から大垣までさらに東海道線を進みます。今度は JR 東海の車両です。でこの先、この米原から県境越えて岐阜県の大垣までの区間っていうのが東海道線の中でも随一の難所として君臨しています。線路の架け替えっていうのが何度も行われて、100年前の時点ではねもう今のルートとほぼ同じそういうルートになってたんですが、ここで進行左側北陸本線と分かれていきます。この先ずっと線路をたどっていくと敦賀、そして金沢、昔は直江津まで北陸本線が伸びていました。なぜ難所なのかというのはこの地図を見ればほぼ一発でわかると思うんですけど、まずね山があります。伊吹山という山が、これがなかなか手強くて、冬になるとたくさんの雪が降ります。東海道線の中でも一番雪が降るのがこのエリアです。あとはこの線路の形を見ていただきたいんですけど、タンコブみたいな形になってるんですよね。大きくこうキュッと上の方に迂回してるのがわかると思います。まさにこっから先天下分け目の戦いで知られる関ヶ原を越えて岐阜県の方に入っていくんですけど、ここからまさに関ヶ原までは上りの坂がずっと続いていて、そして関ヶ原来ると今度は急激な下り坂、ここら辺がね勾配がかなりきつくなってるんです。だから天下分け目の戦いというよりはこれ線路分け目の戦いに変えた方がいいんじゃないかと思うんですけど、まあ、それを置いといて、昔はね対抗汽船で長浜の方まで船が出てたからこういうルートになってたんですけれども、掛け替えが行われてですね、できるだけ勾配を緩やかにする目的で、だからこう炭鉱部みたいな形で今はこういう迂回のルートになってるんですね。ただ今のルートになったのがこれ1899年ということで、もう100年前にはもうこのような、ね、ルートが完成してたと思うとすごいことです。そしてそして山深いところ正面に見えてきたのがこちら伊吹山です。めちゃめちゃ大きな山でございます。ただやっぱり夏とあってさすがに上の方雪とか積もってたりもしないんですが、滋賀県の最高峰、標高は1377メートル誇ります。1927年にはこれ世界でね最も深い雪が積もった記録も叩き出してまして、なんとその積雪量は1182センチでございます。地形の関係でやっぱりこう日本海の方から入ってきた風の影響でね、この辺りにすごい雪がねたくさん積もる構造になっているそうです。列車は大見長岡に到着。
昔は長岡という駅でしたが、1914年に近江長岡駅に改称されています。この辺りも結構ね大きな構造になっていて、昔ねあのセメント工場とかが近くにあったりして、そういった専用線みたいなものも分岐していました。なんでそういった遺構とかもね残ってるみたいですが、まだ上り勾配ずっと坂が続いていきます。次の柏原が東海道線では一番の標高、めちゃめちゃ高いところにあるんです。172m。そして今度は下り勾配に転じて関ヶ原を越えて樽井まで、ここも急勾配、本当に過酷な峠越えの区間になってます。建物が少なくなるっていうのはそうなんですけど、カーブがねめちゃめちゃ増えます。ここまで120キロバンバン飛ばしていた区間でしたけど、だいぶねスピードもね減速せざるを得ません。まあ、それでも随分スムーズな走りではあるんですが、対抗の白鷺号とすれ違いです。ちょうど敦賀方面に行くやつですね。言ってる間にまた抜かれました。新幹線はトンネルをもってしてぶち抜いていくので、スピードをねほぼ落とす必要というのはありません。まあ、ただ地図を見てみると、ちょっと大垣の手前でねこう山に沿うようにちょっと若干の緩やかなカーブをしていたりするので、ここはね難所だけあって少なからず影響を与えている区間です。結構進んでこの伊吹山がちょうど北正面にね見えるようになってきました。これがね見てください、100年間の技術の進歩でございます。まさに同じ東京を目指してるんですけどね、どっちの路線も。新幹線はトンネルでいかに直線に敷かれているのかっていうのが分かるはずです。関ヶ原トンネルを持ってねここ越えてます。そして列車は天下分け目の戦い、いや線路分け目の戦いの舞台、関ヶ原に到着です。まさに1600年ですからね、なんかめっちゃ覚えやすそうじゃない。これちょっと革命じゃない。1600年に線路分け目の戦いということで、このね峠を越えて今度はまた線路が下り勾配に転じます。ほら見てください、これがすごいですよ。崖みたいになってる。圧縮効果でねかなり下り坂がもうこっからジェットコースターみたいに見えてるんですか。見えてるだけで列車が通れるような安全な勾配です。ただ 20% を超える坂なんで、まあ、急勾配と呼ばれるねそういう下り坂書いてあります。徳川家康擁する東軍と、そして石田道成擁する西軍、いや改めてすごいところで戦ったんだなっていうのがね分かると思うんですけれども、本当に山あいのところです。この関ヶ原の関っていうのはまさに関所を意味してて、ちょうどこの山越えのところですからね東西を分ける地点と認識されていたみたいです。だからなんでこんなところで戦いしたんだと思うかもしれないんですけど、まさに東西の境目で起きた戦いということで、まあ、自然なことだったのかもしれません。そしてこの関ヶ原を出て下り勾配、急な下り坂が始まります。線路がねこの右側に走っていた線路が離れていって、何やら特殊な動きをしています。立体交差で今度は進行方向左側に行きました。これね僕らが今走ってる線路が東海道線の上り線になってるんですけど、東海道線下り線っていうのがまさに今見えているこの線路なんですね。僕らが今走ってる線路は下っていってるんでまだマシなんですけど、対向の線路に関しては上り坂になってます。まあ、そうすると鉄道はやっぱり勾配っていうのはもう最大の敵ですからね、迂回するような線路を敷いたというわけです。もうねご覧の通り曲がりながら下っていきます。これ勾配表も確かに 20% の文字、かなり急な坂です。これすごい、僕初めて見たんですけど、全面展望奥の方にはこの通り、これから向かう樽井の景色が見えます。すごくないですか、こんだけの標高差があるんだ。これだから昔はねこの対向車線に関してはもう上り坂であまりにもきついということで、機関車をね2両つないでこの坂をね登ってました。ただそうするとただでさえ車両の数増えてきているのに、機関車の付け替えとかで時間がかかったりするということで、さっき離れていった迂回路が設置されたわけです。1944年ぐらいのことです。だからこれ面白いのは、僕らが今通ってる線路っていうのは東海道の上り線になってるんですね。上り本線なんですけど、対向のねこれ反対側の線路、今横にくっついて走ってると思うんですけど、この線路東海道本線じゃないんですよ。樽井線と呼ばれる単線の線路になってます。今ちょうど樽井駅に到着したんですけど、扱い上はさっき離れていったその迂回路というのがまさに東海道の下り本線なんですね。今では貨物列車とか、あとは寝台特急のサンライズ号とかが、ね、使います。ほとんどの普通列車はもう上り坂とはいえ電気でもってねモーターの馬力で簡単に越えていくことができますから、わざわざ迂回はしなくていいということで、隣の線路をねそのまま登っていってます。なかなか面白い歴史がありますよね。当時では越えられなかった壁というのも今ではスイスイ越えられるものです。さあそして進行右側に車両基地が見えてきました。大垣の車庫です。いやこの関ヶ原越えにね隣接している駅ということで、昔はこの駅でね蒸気機関車もう一機つないで列車を走らせたりしてましたんで、大きな車両基地も併設されたのでした。
だからね、峠越えのこの付近とかにはね、結構大きな車両基地のある駅っていうのがね多く見られるんですけど、それはまさに昔の名残でございます。今もバリバリ大きな車両基地として活躍中。列車は大垣に到着です。大垣に着いたらちょうどね、今まさに関ヶ原越えをしてきたばかりの貨物列車に抜かされてきました。名古屋方面まで。1950年まではこれ反対側に向かうね列車にもう一両補給ということで機関車を増結していたんですが、今ではそれは行われていません。さすがは花の東海道線でございます。もう後続の列車が待機してまして、次に乗っていくのがこちら。さらに東海道本線東に進んでいきます。新快速の豊橋行きです。これ一本で岐阜、尾張、一宮、そして名古屋等を通りながら愛知県の東側豊橋まで。この大垣の長いホームをご覧ください。もうねこのホーム全部使うような列車っていうのは運行されてないんですが、昔は飛行機も新幹線もありませんでしたからね。東京から大阪方面目指すときはもちろんのこと、九州とかさらにその先、下関からは釜山まで行く国際連絡線っていうのが接続していて、まあ、だからこれ海外までのねメインのルートの一部にこの東海道本線の区間っていうのは含まれていたわけです。ここまで大きな難所をね、この京都から山越えして滋賀県、そして先ほどの関ヶ原越えを経て再び平野部に入ってきました。名古屋がだんだん近づいてきます。進行方向後ろの方にこちら山の峰が見えます。これがね養老山地です。岐阜県と三重県をちょうど隔てている山々になってます。この奥の方がだから三重県ということですね。この辺りかなり遠くまで景色が見えるんですけど、それもそのはず、高架区間になってます。東海道線この大阪からずっと乗ってきて、割とねこういった高架区間ってあんまりなかったと思うんですけど、もともとはね地上区間だったんですけど、やっぱり交通量とかも増えてきて渋滞とかが発生しちゃいますからね、踏切を作ると。なので立体交差にして踏切をなくそうということで、この通り駅が高架化されたのが1990年代になってます。1987年から工事が開始されて、この辺りも順次高架化されてきました。基本的にも同じところをね昔も通っていました。岐阜駅の大きな高架ホームです。1913年からこの場所に岐阜駅はねずっとあります。ここからは高山本線が分かれます。今日大阪から一番最初に乗った特急飛騨号はここから地上区間にね下っていったということになります。もうとっくについてると思いますけどね、終点に。奥の方までくっきり見えます。あれがちょうど観覧車がいますね。三重県出身のザキ君に聞いたら、あのオアシスパークという遊園地ではないかということでね、間違ってたら彼に苦情をお願いします。そして進行右側奥の方、天気がいいと見えてきました。名古屋の駅ビル、あれがちょうど名古屋駅ですね。名古屋駅は駅前に大きな駅ビルがあります。本当この区間はね新幹線みたいに遠くまで見通すことができるので、乗っていて楽しい区間です。そして列車は長い木曽川を渡ります。木曽川橋梁、これを渡って愛知県県境をまたぐ川になってます。この木曽川橋梁も歴史かなり古くて、もともと単線の橋で始まってるんですけど、何回もね工事とかで橋桁が取り替えられたりしながら今に至っています。上り線に関しては1971年からねずっとこの橋になってます。新幹線が近くを走るようになったら、そろそろ中京圏最大のターミナル名古屋到着の合図です。大きすぎて分かんないんですけど、こう見えて高架駅になってます。ただこれ100年前はねちょっと違う場所に名古屋駅ありました。まあ、どうやっても近かったんですが、南に200メートルぐらい離れたところに当時は地上駅として名古屋駅があって、1937年にこの場所に移転して、そして高架化されたということになっています。今画像に出ているのがまさに100年前使われていたこのプラットフォームなんですが、もうこれ取り壊されている時の画像になってて、奥の方に見えている建物っていうのが3代目の駅舎です。この3代目の駅舎も今はね取り壊されて、その当時の趣っていうのはほぼありません。昔はあの構内にね銭湯とかもあったんですよね。蒸気機関車がやっぱり走ってたから、体がすすで汚れたりして、それをね皆さん洗っていたということで、まあ、ただ夜行列車とかやっぱ新幹線が開業したりして1991年に閉店してしまいました。車内がアーティストの移動車みたいになってるんですが、僕の席だけねシェードが全開ということで景色を楽しんでいきます。奥の方に見えているのが青波線、大ターミナル愛知県名古屋を出発です。寝台特急はもう一本も止まらないんですが、ただ特急列車は多くて、今見えている信濃号、名古屋と長野を結びます。あとはさっき乗った日田号とか南紀号、白鷺号をはじめ、本当にいつ行っても特急列車を見られる数少ない駅です。特に東海道本線は長距離移動はねもう新幹線に役割を移してますから、なかなか東海道本線ずっと長く走るような特急というのはないんですよね。列車は名古屋を出発して、今通過しているのが大高の駅です。大高の駅面白くて、これ一面2線なんですが、ちょっとね奥の方にスペースがあるの分かりますかね。高架駅になってるんですけど、謎のねスペースがほら
線路は敷いてないんですけれども敷地があるのが確認できると思います。でこういった謎のスペースっていうのがね結構長い間並走するように続いていきます。こんな感じどう考えてもなんか線路もうあと2本ぐらい敷けそうですよね。これ実はまさに国鉄がですね線路を敷こうとしてたんですけれども結局そのルートができなかった未成線の区間になってます。南方貨物線といいまして国鉄時代にやっぱりお客さんを乗せて走る列車に加えて貨物列車も走りますからね。そうすると大ターミナル名古屋駅近辺なんかは特に混雑するということで貨物列車にはねお客さん乗ってませんから旅客列車とは違うところを走ろうぜということでワープ線を作るような、まあ、そういう計画が持ち上がったわけです。でこれが南方貨物線ということで工事は結構順調に進んでて実際にねもうずっとこの先大府駅まで謎のスペースと一緒に並走していくことになって本来だからここにもう2つ線路ができて線路別複々線になる予定ではあったんですが結局鉄道貨物の、ね、輸送の需要がちょっと減ったりしまして、まあ、そういったところで工事は中断されて実際に実現するというところまでは至りませんでした、まあ、ただそんな計画の跡っていうのもねしっかりと残っておりまして列車は大府駅に到着です。でこの大府駅から今度進行右側に竹豊線が分かれていきます。竹豊線がすごい歴史がある面白い路線になってます。これなんと愛知県で最初の鉄道っていうのはこの竹豊線なんです。そう東海道線ではないんですよね。というのも地図を見ていただいたら分かるんですがこの終着の竹豊は港になってます。これ東海道線を建てるための資材とかがたくさん必要になりますからそれを運ぶための工事用の路線としていろんなところから船で資材が運ばれてきてそれをスムーズに運んでいくということで建設されたのが始まりでなかなかの歴史があるんですよね。列車は岡崎などほぼ100年前と同じルートをたどりながら終点の豊橋に至ります。豊橋駅は立派な地上駅になってます。もうね反対側の方にお前休ませる暇ないからなということで後続の普通列車が待機しておりまして浜松までついに静岡県までまたいで走る列車にもうすぐに乗り換えていきます。何より昔はね一本でこのルートね特急列車とか走ってたんですけどなんせ今は長距離乗ろうとするともう新幹線になってますからむしろこのね東海道線っていうのは地域輸送に特化してます。だけど逆に今の時代この一本で長距離走る列車っていうのがなかなかなくてですね大阪東京こう100年前のルートで行こうとするとこうタクシーとか徒歩とかあとはたくさんのね普通列車を乗り継いでいくということが求められるということでその時代時代にあった移動方法っていうのがねやはりあるんだなと思わされるところなんですが東海道線豊橋越えてからは景色がかなりいい区間です。再びこの新幹線にまた煽られるように抜かされていきます。もうこの時点で300本ぐらい抜かれてるんじゃないかな。さすがに言い過ぎかもしれませんが東海道新幹線と非常に近いところを通るようになります。まさにここから絶景の区間それがこちら浜名湖です。うなぎの養殖が有名。あとはねうなぎの他にもね海産物の養殖等様々行われていますけど東海道線も東海道新幹線もここを橋で渡っていきます。横切るように浜名湖を横断して列車は弁天島に着きます。この駅面白くて乗り場2つしかないんですけどやたらホーム広くないですか。これね駅の東西の両側っていうのが橋に挟まれている駅になってまして、まあ、そうすると上り線と下り線がね別々なんですけどちょっと距離があるんですよね。地盤の関係で2つの橋をねこうくっつけて設置するっていうことが難しかったみたいでそうするとちょっと距離があってこの間のプラットフォームというのがすごく広くなったというわけです。もともと1906年にね設置された駅になってるんですけど最初は臨時駅として設定されましてというのも近くにね海水浴場があってそこに行くお客さんがねこう使うようにということで始まったんですがやがて常設の駅になって、まあ、だからそういうところを言うと海水浴場のねお客さんとかたくさん来られますからホームがすごく広いことでむしろさばきやすいという感じになってると思います。列車は再び高架線に入っていきます。奥の方に浜松アクトタワーが見えます。静岡県内のターミナル駅主要な駅っていうのは結構高架駅であることが多いですね。もうこの辺りほとんど静岡もそうですけど浜松も高架駅15時18分です。ついに静岡県の浜松に着きました。さあこの後の列車もね再び東海道線進んでいくんで特急とかないかな。普通全部普通やないかい。ホームライナーを除いてやはりこの辺りは特急列車はありません。ここから先も普通列車に乗り継いでいくことになりそうです。まあ、行き先は熱海と書いてありました。かなり遠くまで行けそうですね。15時29分発があります。この目安の時間到着予想時間みたいなのが書いてあるんですけどすごい熱海148分って書いてある。まさに静岡県を横断していくように走る列車です。さあ入線してきました。おこれはラッキーだ。
静岡県内普通列車に乗るとはいえ車内はめちゃめちゃ快適でございます。クロスシートが使われているこちら313系の8000番台、昔セントラルライナーとして有料座席指定車としてね、主に中央線で使われていた車両が今ではね、こうやって東海道線等でバリバリ活躍中、自由席として誰でも座ることができるようになってます。今まで乗ってきたもの313系だったんですけど、形は一緒なんですけどカラーリングが違うんですよね。比べてみたらなんか兄弟感ありません？セントラルライナーがこうちょっと銀色メタリックな感じでかっこいい。これ来るとねテンションが上がります。車内もすごくて、わかりますかね、313系をベースとはしてるんですけどかなりゴージャスになってます。こんな机とかも置いていただいてありがとうございます。こういう仕切りとかもあったりしてね、すごいプライバシー性っていうんですか、確保されていてめちゃめちゃ快適です。かつて1912年にね、初めて特別急行という名前のついた列車が走り始めたんですが、その時やっぱり国際輸送というね、もうこの東京、大阪、神戸、下関、そっから船に乗って海外まで、そのルートの一環であるという、まあ、そういう豪華列車の位置づけだったので、100年前当時のね特急列車というと全然庶民の乗り物ではなくて3等車がね、だからもうなかったんですよね。1等車と2等車しか連結してなかったという、まあ、そういう時代でした。そういったところで今ではね、今見えているような新幹線も誰でも簡単に本当にチケットレスで発券することができてしまいますから、便利な時代になったなと改めて思うものです。さあ列車はなお東に東海道線進んでいきます。ちょうど今差し掛かったのが長い鉄橋です、天竜川橋梁。この橋もですね、随分歴史古くて、僕らが今通っている上り線に関しては1981年に完成したところなんですけれども、右側に見えている線路はこれ1913年、100年以上前からずっとこの橋が使われてます。すごい長くないですか、1208メートルということで、これ現存する戦前の鉄道橋梁の中で最長のトラス橋になってます。さあここから座ってるだけで終点熱海までと行きたいところなんですが、これね100年前のルートは異なってました。このまま進むだけじゃダメなんですね。つまりさらに便利な新しい線路に切り替えられておりまして、ここで列車を降りる必要があります。焼津駅で下車しました。掛川とかを過ぎて少し行ったところです。こっから先がまたね難所なんですね。パッと見ちょっとわからないんですけれども、線路のね複雑な掛け替えっていうのが何度も行われてます。列車はゆっくりと焼津駅を出発です。この先東海道本線はかなりね沿岸部近いところを通っていきます。列車もうちょっと行ったところからトンネルに入るんですね。関部トンネルっていうんですけれども、なぜかというとこの先に大崩れ海岸という、もういかにもね名前やばそうな海に面した崖がありまして、まあ、そこを避けるべくトンネルを通っていくんですね。まさにこの峠をちょっと避けるように、もう左側にねすでにカーブが始まってますけれども、見てもらっても分かる通り、昔はね今よりももっと海岸部を通ってたんです。昔はちょっとね海岸沿いにさらに逆に右にカーブして、そして磯浜トンネルというトンネルがありました。でここ抜けて地上区間も思いっきり海岸ギリギリスレスレのところを通りながらまた関部トンネルに入るって、これが旧関部トンネルなんですけれども、2つのトンネルと海岸ギリギリの地上区間を持ってこの難所を越えてたんですよね。ただ名前にもある通り大崩れ海岸ということで、土砂崩れとかがね結構頻繁に起こって列車が動かないということがあったので、ルートを変更しようとなったのでした。だから100年前はまさにこの沿岸部のルートだったわけですけれども、実は1944年から62年までの約20年間は今のね東海道新幹線が使ってる日本坂トンネルというところを、これ東海道本線がね走っていた時期もあるんですよね。というのも、この日本坂トンネルって戦前にあった弾丸列車計画というのがあって、新幹線の計画の前のね計画ですでにトンネルが着工されていたんです。弾丸列車計画というのが結局中心だったんで、じゃあここ東海道線走らせようやということでトンネルを借りてたんですが、その後64年にですね、皆さんご存知東海道新幹線が開業したことで、やっぱりここ新幹線通りますということで2回のルート変更を経てですね、今の関部トンネルのルートに落ち着いたという流れになっております。大崩れって自分で言ってしまってますからね、まあ、それぐらいの難所だったということで、ただねとても景色が良くて観光スポットとしてもまた有名です。駅から本当に近いとあって、この通り観光案内板にもね書いてました。早速向かいたいと思います。これはもうたどれるだけたどりますからね、改札を出ます。こんな感じで日本坂トンネルがもうちょっと行ったところから始まるということで、ちょっと見に来てみました。東海道線と東海道新幹線やっぱり近いところを通ってるんですけど、ここでねちょっと信じられない奇跡が起こりまして、おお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 
いやいや、こんなことあります？奇跡とはまさにこのことだと思うんですけど、ちょ、僕も控えめにお願い事をね、とりあえず宝くじ、まあ、10億円と、あと西園寺チャンネル1億人、あと不老不死だけね、控えめにお願いしておきました。そうです。あ、じゃあ、あの梅雨前線で、うわ、マジか。関部って言いましたっけ？はい、関部隧道の方に行きたいんですけど。うわ、突き当たりが、そう、一番最初のトンネルになるんですけど、そこまでしか行けないです、こっちもうね、1ヶ月前ぐらいに来たんですよ。あ、その時は行けたんですけどね。いや、ちょうど中間ですね。いや、そうでしたか。ほんまや、うわ、通行止めになってるわ。結構な流れというか。いや、残念ながらこのね、関部トンネルがね、昔使われていたその遺構っていうのが残ってるんですよね。今それを見に行こうとしたんですが、ちょっと通行止めになっているらしく、できるだけ行けるところまで行ってみることにしました。ちょうどね、さっき見たドクターイエローが通っていった先ですね。まさに奥の方、山があります。ここにぶち当たって、これを貫いていくのが日本坂トンネルです。1944年、だいぶ昔からある、当時弾丸列車計画のもとに作られたトンネル。一時的にはね、東海道線もここ通っていたわけですから、すごい面白い歴史ですけど、ちょうどね、入り口のところに日本坂と書いてあるのが分かると思います。だからこれ、焼津駅の場所は変わってないんですけど、途中ね、今とはちょっと分岐して、この日本坂トンネルの方に入っていく渡り線があったんですよね。ちょうど東京方面から来た、まさに大崩れ海岸越えをしたばかりの N700 系新幹線ともすれ違いました。この先で反対側まで回り込んだんですけれども、県道が静岡焼津線通行止めということで、やっぱりね、ちょっと通れませんということで、事前にね、看板が立ってました。ここまでかということで、まあ、本来諦めるところではあるんですが、西園寺チャンネル異常な移動距離を誇ってまして、1ヶ月前にもなんと行っております。その時の映像がね、ちょうどありまして、こんな感じでね、ずっと道行ったら、すごくないですか、国道がこの海の上を走ってるんですよ。これどういうことかというと、もう結構土砂崩れとか頻繁に起きるから、もう海の方迂回しようということで、海上をね、初めてこうやって道路が作られたところだそうです、日本で。そしてこれ、もともと車が通っていたトンネルの跡もあるんですが、この通りですね、多分これ以前の豪雨とかで土砂崩れが起きた時に、どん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 だからトンネルもね、壊されていってるような状況で、そのままこうやって見ることができるんです。かなり過酷なところであるっていうのは、もうこの映像でわかると思うんですけれども、上の方のガードがね、どんどん崩れてきてます。少し行ったところに、この東海道本線旧関部トンネルのね、跡地に続く道がありまして、もはや道とは言えない、道なき道という感じなんですけど、このね、入り口の近くに分かりやすくね、駐車場みたいなのがあって、そこまでタクシーでね、以前も運んでいただいたんですが、ここまでは車でめちゃめちゃ来やすいんですけど、こっからがしんどいです。まずは虫さんたちのこの大歓迎を受けまして、こっから進んでいくんですが、ちょっとね、多分天気が悪くて雨が降ったりしてたら、もうここウォータースライダーみたいになりますから、ちょっと注意が必要だと思います。そしてこの道をたどっていったところにありました、大崩れ海岸。もう波に飲まれてるんですが、昔東海道線が通っていたその地盤、土台がそのまま残ってます。波や風によって削られて、ほぼ原型はとどめてないんですが、それでもね、見る人が見たらわかると思います。100年前、確かに東海道線はここを通ってました。名だたる特急も、いや、そう考えたらすごいよな。そしてこれが関部トンネル、旧関部トンネルの入り口になってます。石で作られた土台と、そしてこのレンガが見えると思うんですけれども、1944年まではここがバリバリ使われてました。左側が上り線で、右側が下り線になってます。1944年からは放棄されてたんですが、このね、トンネルの途中からは今でも使われてるんですね。だから昔関部トンネルだった区間のほとんどはもう放置されてるんですけど、一部区間は今もね、新関部トンネルとして使われてると、そういう状況になってます。この通り、レンガの部分とかがもう本当にそのまま放置されてたんで、波や風、自然のパワーによってのみだんだんと崩されていってる状態だから、次行ったらもうちょっとまた崩されてるかもしれない、そういう感じなんですよね。いや、すごい歴史の重み、また自然のパワーを感じます。ちなみにね、足元こんな感じなんで、本当にね、気をつけていただいて、もしここ来られる際は、あの歩きやすい靴と長袖のね、服の着用をお勧めします。まだ梅雨明けてないと思うんですけど、前の豪雨でここがね、大崩れ海岸が土砂崩れになっちゃったみたい。もうね、わかります？海岸にせり出すように道が作られてるのがお分かりいただけると思います。何よりですよ、あ、これはすごいわ。今日は見てください皆さん、おー、この度初めての富士山。いや、これちょっと天味方してるにも程があるで。ちょっと、だって今日ドクターイエロー見てるんですからね。ドクターイエローを見た後の綺麗な富士山です。空気がめちゃめちゃ完璧に澄んでるってわけではないんですけど、シルエットがしっかりと確かにそこにある。
まあ、そういう意味ではこのスピードアップがね図られて、運行本数もね安全にたくさんの本数がどんどん走らせることができるようになった一方で、景色に関してはね、これに関してやっぱ失われているものもあるということですね。だってもうこのギリギリのとこ走ってたんですから、こんないい景色ないでしょう。まあ、少なくとも今日に関して言ったらね、100年前の移動ルートに一番近いのは僕ですからね。いやー、いいもん見ることができた。さあ、富士山にこれからどんどん近づいていきますよ。富士山近づいていってさらに追い越していきます。東京大阪100年前のルートはね、まだちょっとね一筋縄ではいかないんです。もう移動しないといけない。さあ、ということでタクシーの運転手さんにお送りいただいて、隣の駅持ち胸駅までやってきました。残念ながらね、今回はちょっと通行止めでたどれなかったんですが、ちょうど日本坂トンネルを抜けてきた新幹線です。東京方面に進んでいきます。かつて東海道線も一時期に通ったところ、そしてこの後持ち胸トンネルというまた別のトンネルをもってして静岡方面、この辺りはトンネルの連続になってます。そして新幹線の線路とこの JR 線の線路の間にね、謎のスペースがあって、ちょっとこう階段スロープみたいになってるんですけど、まさにこれが昔日本坂トンネルをね、一時期東海道線が通ってた時に、そこからこの線路にね接続していた渡り線の跡地です。持ち胸駅の場所も昔から変わってないですからね。たった今この新しい関部トンネルを越えたばかりの普通列車313系がやってきました。今の関部トンネルはね、内側のところを通っていくので、まあ、海岸こそ見えないんですが、まあ、今回みたいにねこうやって豪雨になったとしても安心かつ安全に列車を走らせることができるというわけです。鉄道のね歴史の重み、また進歩の歴史というのを感じますよね。313系8000万台やった、ラッキーだ。ここから再び熱海行きの列車に乗るんですけれども、これねまた終点熱海まで行けるかというと違います。100年前のルートまたね別のところありますんで、熱海までは行けません。また新たな難所がありまして、一難去ってまた一難でございます。ちょうど進行方向右奥の方に富士山が見えます。だんだんここから近づいてきますからね。さまざまな場所に立ち寄りながらついに静岡までやってきました。列車はゆっくりと出発していきます。この静岡駅を出ると少ししたらですね、進行右側にある線路が合流してきます。合流とは言っても線路はつながってないんですが、静岡鉄道静岡清水線の線路です。1930年代に入ってからここのねこの右側に並走するようになって、線路4本で走っていくんですけれども、面白くて1950年には JR がね普通になったんですよ、事故 でそうした時に迂回ルートとしてこの静鉄のね線路を走ったという、まあ、そういう記録も残ってます。お互いこう助け合いながらインフラを支え続けてきたわけですね。なかなかね爽快感のある区間ですよ。そして少ししたら今度はまた沿岸部の方に近づいてきます。ここからまた東海道の難所でございまして、昔はね本当に五街道東海道を歩いて越えてましたから、そうするとね峠とかは本当に難所だったわけですけど、ちょうど今進行方向右側が駿河湾になってます。そして左側がねこれまた崖なんですね、峠になってます。さった峠と言いまして、すいません僕もね歩いて越えたこと1回しかなくて、すいません経験不足で申し訳ないんですが、かなり綺麗な景色が見えます。またこれは鉄道からも同じで、手前に見えている道路が国道1号線です。そして奥の方、これ海の上を渡ってるんですけれども、こちら東名高速道路ですね。ここは JR はさっきみたいにトンネルで渡るとかではなくて、ギリギリ沿岸部のところを通ってるということで、100年前からルートも変わってません。ちょっと内側行ったらもう峠があるんでね、こう肩身狭そうにね肩寄せ合いながら高速も国道もみんな走ってるというのが面白いところです。富士山も結構近づいてきたんじゃないかと思います。これはだいぶ運が良かったですね。かなりも頂上のところまでくっきりと見えます。台形の形してるんですが、ちょっとこうボコッとしてるのが分かりますかね、右側。これがね静岡県側から見た富士山の特徴ということで、反対に山梨県側から見たらこういうのはないんですよね。そう、形が違うのもまた面白いところです。今度は富士山は左側に、基本的にね東海道新幹線とかの乗ってたらだいたい左側、静岡の手前で一瞬だけ右側に見えるんですけれども、日本最高峰は伊達ではありません。ずっと見え続けますね、天気がいいときは。今渡っているのが富士川です。この橋も1800年代からありまして、1910年にはもう伏線の橋としてね機能していたということで、建物は変わってますが100年前もこの富士山をねこの角度から見ることができたと思います。さあ、そして列車は沼津に着きます。富士山の位置でね分かると思うんですけど、結構進んできました。だいぶこう角度が変わるから形もちょっと変わったのが分かると思います。この先熱海までということだと、富士山からはね距離がどんどん離れていくということになるんですが、100年前は違いました。東京を目指すにあたってこっからね富士山に近づくようなルートを取ってたんですね。
ということで残念ながらこのまま熱海まで行くことはできません。いやというか100年前は熱海を通ってなかったんですよ。大阪東京行くにあたって熱海はルート中になかったんです。この先もうね東海道線でも随一の難所が待ってます。ということでこの普通列車を沼津駅で降ります。もうちょっとで神奈川県、また静岡県です。この辺りは313系だらけなんで乗り間違い要注意なんですが、僕が乗ってきた普通列車一番奥から出発です。東海道線の普通列車熱海行き、次の停車駅が三島駅になってます。沼津を出て三島、そして熱海、あと2駅でね終点に着くんですけれども、僕はじゃあこれから何に乗っていくのかと言いますと、こちら別のホーム3番線に止まってます普通列車神津行き。構図はこれ東海道線の駅なんですけど、よく見てください、御殿場線経由と書いてあるのが分かると思います。そう、この先で待ち受けているのがもう江戸時代から続く東海道随一の難所、箱根峠です。日本で一番有名な峠って言ってもいいんじゃないかなと思うんですけれども、この箱根を越えていくにあたって東海道線が最初に開業した時、これ東海道線は熱海経由ではなくて御殿場経由でレールが敷かれました。つまり今の御殿場線というのは昔は東海道線だったということになります。その後1934年にこの三島から熱海までの間、丹那トンネル、このトンネルの開通によって一気にルートが短縮されて現在のルートになったという経緯があります。なので100年前はこの御殿場線のルートを食堂車がついた特急列車とかが走ってたということになるわけです。普通神津行きの文字、これねだからだいぶ昔からあるこの線路なんで、昔東海道線だった名残っていうのもたくさんあります。ちょっと暗くなってくるところですけど、いろいろ見つけられたらいいなと思います。さあ御殿場行きの普通列車が出発です。もちろん終点まで、これ右側にはね今ホームライナーが、もうそういう時間です、帰宅ラッシュ。丹那トンネルの短縮っていうのがとんでもなくて、約50分ぐらいねこのトンネルが開通したことで、まあ、つまり今のルートに切り替わって短縮されたということになっております。昔は違いました。ちょうど進行方向、今左側にガクッと線路が切り替わったのが確認できると思います。右の方に線路が続いてます。これが東海道本線今のルートになってます。先僕が降りた列車もねこっちを進んでいって、この先三島、そして丹那トンネルを経て熱海方面、一方で御殿場線は左側、方位でいうと北に進んでいくことになります。つまり富士山にまた近づいていくんですね。なんといっても峠越えですから、ここから先またきつい勾配の区間が始まります。やっぱりその当時長大なトンネルを掘る技術っていうのがなかったので、まあ、仕方なく迂回するようにですね距離をゆっくり稼ぎながら遠回りをしてこのきつい峠を越えていたのでした。だから昔はね上り線も下り線も補助機関車1両つないで2両のね機関車を持って引っ張ってたんです。そしてこの御殿場線は全線でね今単線になってます。ただねよく見てください、なんかこう進行方向右側家々までちょっと謎のスペースがあるの分かりますかね。そうこれ東海道線だった時は複線だったんですね、まあ、つまり線路が2本ありました。ただ1943年に太平洋戦争が激化したことで資材が足りなくなって、別の区間にね鉄道を敷きたいってなった時にも資材が足りないから、このね御殿場線の一つの線路を全部剥がして別のところに持っていったと、まあ、そういう経緯があります。だからちょっとこう謎のスペースっていうのがずっと続くんですよね。昔は複線だった区間っていうのが単線になっている、あまりね見ない区間なんじゃないかと思います。大体はこう単線だったところが複線になるっていうのは結構あるんですけどね。最急勾配は 25%、 勾配表も上を向いていたのが確認できると思います。御殿場駅が一番標高が高いところになってまして、そこめがけて走っていきます。標高がね455m です。さっき言った沼津が標高7m だったんで、本当に東京タワー1棟よりも高い高さっていうのをこれから御殿場までで登って、そして逆に今度は神津駅は10メートルなんですね標高が。だから再びさらにそこをこう下っていくというきつい上り坂ときつい下り坂の連続でこの御殿場線が構成されています。この先もねこういった右側のスペースっていうのを感じながら、ちょっと暗くなってきたんで見つけづらかったんですけれども、昔複線自体に、ね、使われていた橋脚の跡とか、あとはもう使われなくなったトンネルの、ね、穴とか、よく見たらね結構分かりやすく残っているので見つけることができます。残念ながら今日はもう心の目で楽しむしかなくなりそうですが、100年前の旅もねそう楽ではありません。だいぶ時間がかかっております。この駅もねどう考えても2つ線路入ってただろうという構造をしてるんですが、一面一線スイッチバックをね昔東海道線時代に行っていて、そういった名残もねいくつかの駅で見ることができます。と
にかくね、乗っていいと思うのはカーブが多いんですよね。やっぱり勾配を緩和するようにできるだけ迂回してトンネルをね作らなくていいようにということで、まあ、そうするとこううねうねと進むような、なかなかね東海道線のこれまで乗ってきた線形っていうのはずっと良かったですから、今日初めてね感じるようなそういう角度のカーブです。それから周りの建物もねだんだん少なくなってきて、結構こうずっとトンネルをね通ってるような区間です。約1時間ほどでついにこの上り坂を上り切りまして、見えてきました御殿場駅です。ちょうどこの御殿場線の中間地点に位置してまして、ここから今度下り坂に転じるというところです。まあ、神津行く人はどう考えても東海道線乗るんで大体の、ね、お客さんは降りられますから、もう入れ替わるんですけど、僕だけはね全面展望特等席で楽しませていただきました。だからこの御殿場線のね御殿場駅も本当は東海道線の駅として実は開業したのが始まりになってますから、非常に面白い。富士山登山の入り口の駅としてもまた有名です。特急富士山がねこれは今でもこの御殿場駅を発着しています。さあこの駅を過ぎると勾配が今度は逆転、下り勾配に転じます。今度はまた神津駅に向けて標高400メートルぐらい下がっていくことになります。明るかったらねめちゃめちゃいい景色見えるんですが、ちょっと暗くなってきて、あとねお腹が空いた米原駅で弁当を食べて以来何も食べてませんで、せっかくね100年前の旅なんでその当時から売ってる大船券のサンドイッチとか食べたいなと思ってたんですけど、あのまだつけてませんので、普通にその当時より過酷な旅になっております。次は終点コースです。終点コースです。東海道線ご利用のお客様お乗り換えです。ゆっくりと勾配を下っていきながら列車は終点の神津に至ります。この神津で再び先ほど別れた東海道線と合流します。スマートフォンがね僕より空腹ということでちょっと気絶してしまったんですが、もうちょっとですからね東京はついに射程圏内でございます。そしてこの神津駅でついに今日初めて JR 東日本の車両と遭遇。やっぱり長いな。今日一番のこの長さです。15両編成、短い10両編成とかわけわからんことを言いますからね。やはり首都圏人口の多さが違います。これからまさに丹那トンネル越えていく東海道線の普通列車とすれ違ってゆっくりと神津駅のホームに入線。このね御殿場線の3両編成の車両から今度乗り換えるのはこっちです。15両編成、なんと車両の数が5倍になります。もともと御殿場線も東海道線でしたからね、それも踏まえるといかにこの100年間で役割が変わったのかっていうのが感じられますね。ただお客さんをね駅から駅に運ぶというこの重要な使命だけはこの先も変わりません。ここでねついに初めてですよね、看板に東京の文字がついに出てきた。これ嬉しいな。横浜品川東京方面上の東京ライン、これがこの旅最後の列車になりそうです。もうちょっとね我慢できないということで、ここは東日本に入ってからにはね特権です。在来線のグリーン車、だいたいねどの車両に乗ってもグリーン車がついてるっていうのがいいですよね。100年前の人にこの映像を見せたらちょっと意味わかんないドン引きされると思うんですけど、 IC カードかざすだけで切符を買わなくても特等席が用意されてます。座席が倒せるこの幸せ。ゆっくりと神津駅を後にします。ここから東京都に入って東京を目指すのみ、まあ、ルートに関しては多少違ったところあるんですが、概ね一緒のところをねずっとここから先も通ってました。さあそして列車は鉄道開業の地横浜に着きます。この横浜駅もね開業からもずっと工事中とか言われてまして、3回の移転をしております。今のね横浜駅、この現在地に来たのが1928年ということで、100年前はねまだちょっと違ったところに駅があったんですよね。この辺りより東海道線こう東と西を結んでますから便利になるようにということで位置がどんどん変わっていったのでした。なのでここら辺がちょっと正確にね場所が違ったんですが、横浜駅入線。そしてうわすごい、これこの旅ではもうドクターイエローを見てきましたが、最後の最後で国内唯一の定期寝台特急列車を見ることができました。サンライズ号です。これから岡山を経て四国高松、そして山陰出雲市に向かいます。夜行列車はね随分数を減らしてしまったんですが、ただそれは飛行機でね朝一で間に合うことができたり、あとは新幹線が開業して昔
的地まで日をまたいで行かなくてもいいようになったからです。ただそんな中でもね、サンライズ号毎日走ってますんで、乗るために特別感がある本当に貴重な車両です。見つけるとね、やっぱりこうテンションが上がってしまうんですよね。さあ横浜を出発、ついに東京23区に入っていくことになります。進行方向右側を見ると京急線が並走しています。ちょうどこの横浜東京間、昔から続くライバル関係でございます。もしかしたら物好きがね、昔もこうやってじゃんけんをしていた友達同士もいたかもしれません。ただここはこの区間に関してはこの東海道線の勝利ということで、ちょっとずつリードを広げていきます。そして多摩川を渡って、ついにここで神奈川県を脱出、東京23区に入っていきます。こうなってくるとね、もう建物の密度がすごいことになります。開業時はね、ほとんど埋め立てのところにね作られた駅だったこの品川駅ですけれども、オフィス街含め様々な発展を遂げています。そんな感じしないですよね、埋め立てられたところって感じがしない駅前も。朝7時57分にね大阪を出発して、何時だ、何時間かかってるんだ、22時を回りました。真の鉄道開業の地とも言うべきこの品川なんですが、今回ね僕が動画でもご紹介している枠鉄スタンプラリーの豪華景品の中にも、この品川駅で建設中のね超電導リニアの品川ターミナル駅の見学っていうのもありまして、僕本当にありがたいことに特別に参加させていただいたんですが、めちゃくちゃすごかったです。着々とね工事が進んでまして、ほら中央新幹線、まさにこれがリニアの駅、それを作る工事もバリバリ行われてるんです。何より新幹線走らせながら地下でねリニアの駅を作るって、これすごいことですよね。列車を止めずに、そんな中でもね安全に工事が進められてます。これね、この中に入らせていただくの YouTuber で初めてだそうで、少しねご覧いただきたいと思います。この地下40メートルの深さまでね駅が作られることになってます。総延長が約1キロで、横幅が約60メートル、かなり巨大な地下駅になってます。作り方ももうすごくて、東海道新幹線のこの駅を囲うように地中にですね大きな壁をね作ってます。というのはただの地下工事じゃないですからね、これもう上の真上に東海道新幹線の駅がありますから。もともとねこの品川駅のホームには砂利バラストが敷いてあったんですけど、それを一回どけてこのような工事桁にですね変更することで、安全にこの真下で工事が行えるような環境を作ったと。このバラストから工事桁に入れ替えるのだけでもね数年かかってますから、もう本当に大工事ということで、先ほど上から見てましたが、この真下から見るとこんな感じです。すごい、新幹線の駅が真上に見えてる、大興奮なんですけど、だって将来ね、あまあ俺あのリニアの駅あの開業前に行ったからって言えるんですよ。こんなチャンスないですよね。ここにも結構な高さがありまして、この高所作業車にね乗せていただいて、白鵬関の太ももみたいなねぶっとい柱が、まあもっとあると思いますが、もっと太さがこれによってねしっかり支えられてるわけですね。でこれでもまだあのリニアがね来るプラットフォームの高さではないんですよ。もっと下、これから下にコンコースとかプラットフォームがさらに掘り下げられるというイメージになっております。だから新幹線のこの品川駅の真下に多層構造の地下駅ができると、要塞のようなそういう構造になっているわけでございます。だんだん上に近づいてきてね、おお来た、ここで新幹線が真上を通ってる。ちょうど品川に到着したのぞみ号かな。とんでもない迫力でございます。これねちょっとねもう一生忘れないと思うんですけど、そもそもこの高所作業車で僕高所苦手なんで怖いっていうのと、何よりこんな近いところでねこの新幹線の車輪を眺めているわけですから、このダブルのね衝撃、上下で挟まれて、これ衝撃のサンドイッチの完成でございます。これはもう二度と味わえないんじゃないかなっていうね、なかなか工事中といってもどんどん進んでますからね。最新鋭の技術が使われて、この大きな重機の数をご覧ください。横幅やっぱ広いですよね。横幅が60メートルぐらい。ここにリニア新幹線が横に並ぶように4つ乗り場ができることになってます。だから新幹線の品川駅と同じホーム数なんですが、ただ新幹線の品川駅よりはこの横幅がね広く取られているわけです。そしてこれがすごいですよ。これね、1964年東海道新幹線開業の時からある柱になってます。かなり古い柱なんですけれども、さっきも言った通り、この辺りはね、もともと埋め立て、もう東京湾のところギリギリのところに駅を作ったということもありまして、今ではね、そんな感じないんですが、実はこのね、新幹線の品川駅も地下に潜ってみると、かなりぶっとい柱によってしっかり支えられているっていうのがね、よくわかると思います。
こういうのもね工事中でしか多分見られないと思うのでかなりレアな光景だなと思うんですが、いやこれについてもですねドクターイエローの乗車体験はじめ枠鉄スタンプラリーの豪華景品になってますんでぜひチャレンジしていただければと改めて思うところでございます。そんな今もねまさに改造中のこの品川駅を出発、本当にラストスパートです。進行方向左側には東京タワーが見えます。サブリミナル東京タワーで僕呼んでるんですけど、ちらっとねよかったまだ東京タワーが明るいうちになんとか東京にたどり着くことができました。もうあとは終点東京を目指すだけ。列車は新橋に到着です。東海道線ではこの新橋が東京の手前の駅になってます。左に見えてるのが京浜東北線山手線のホームです。この京浜東北線も山手線も相性ということで線路自体はね東海道線なんですよね。この辺りはもうね中枢国会議事堂もそうですし様々重要な施設っていうのが揃ってます。特にこのね近くだったらあの紫でねこうやって地図で出てるとこ大体すごいとこなんですけど、教科書で出てくるようなね法務省跡鹿鳴館跡とか書いてありますけれど もうスタンプラリーできそうなレベルで重要な施設のオンパレードです。そして進行右側にはちらっとね銀座が見えるんですけど残念最高の列車に、いやいやお前にはまだ銀座は早いということで見させてもらえませんでしたが、日本有数の繁華街銀座、明るいですよね。もう明るさがちょっと段違いだと思うんですけど、座銀でシー数はこれ登録者1億人を超えてからにしようと思います。だんだんとスピードを落として、そして東京駅到着の放送がかかります。大阪東京100年前の旅、完全に正確ではなくて多少ね掛け替えられた線路とかあると思いますが、ルートとしてはもう 95% 以上は同じルートをたどって大阪東京ね現在のこう乗り物を駆使して移動することができたと思います。終点の東京に到着、ただこれは僕にとっての終点なだけです。上野東京ラインという大変便利な線路が敷かれてまして、東京駅はもはや途中駅でございます。結局これ所要時間約15時間ということで、当時の特急列車よりも全然時間がかかりましたね。4時間ぐらい、100年前の人々よりも時間をかけてね、でもその分楽しめる面白い鉄道の旅行であり、また時間旅行だったとも思います。本当タイムスリップした気分になりましたね。何より鉄道の定時性安全性、そして交通網の発達をね本当に肌で感じることができました。今回は大阪東京100年前の旅ということで、ずっとやってみたかったルートで移動してみました。また今回はね、あの動画内でもご紹介した東海道新幹線60周年記念の枠鉄スタンプラリー、これねもうあの鉄道好きの僕が言うんで間違いない、こんな豪華な景品ね次あるかというと本当分かんないですからね、出血大サービスなんじゃないかと思うんですけれども、よかったら夏のお出かけに東海道新幹線利用される際ぜひぜひチャレンジしてみてはいかがでしょうかということで、この動画はここまでご視聴いただきましてありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。